数学 A、組み合わせの問題です。リンゴ、梨、夏みかんの3種類の果物から7個を買うとする。次の場合何通りの買い方があるか。括弧1番、買わない果物があってもいい場合。括弧2番、どの果物も1つは含まれる場合。ちょっと難しそうだね。そんなこともないけどね。でね、教科書とかそういうの見るとこう載ってるんだよね、この問題あんまり馴染みがないから。重複組み合わせだって。N 種類のものから重複を許して R 個取り出す組み合わせの数は NHR イコール N プラス R マイナス1かな、これは CR だそうです。どう？わけわかんないね。やめときましょう、こんなの。このことは忘れましょう。あ、本当だよ。こういうのを覚えて当てはめて何とかしようと思って絶対無理、絶対手にならないんで、得点力にはつながらないんで、どういう意味かっていうのを考えることが大切です。では考え方、説明していきます。でね、2番の方からいきましょう。どの果物も1つは含まれる場合。そう、この公式に頼るとしたら1番からなんだけどね、正しい考え方はこっちの2番からの方が分かりやすいんで。7個買うんで、例えばりんご3個、梨2個、夏みかん3個とか、1つは含まれるからね、りんご1個、梨1個、夏みかん5個とか、でその組み合わせなんで、数えようと思ってもちょっと大変です。できないことはないけど、で7個間でこの 1,2,3,4,5,6,7 この7つを書いてみましょう。イメージしやすいようにね。で例えばここで使うのは仕切りで、こういうふうに仕切りを入れたら、この場合はリンゴが2個、梨が2個、夏みかんが3個、そういう意味です。もう1個くらい入れようやって。1,2,3,4,5,6,7、もし仕切りがこの辺に来たとしたら、この場合はリンゴが4個、梨が1個、夏みかんが2個ってことになります。この買い方が何通りあるかっていうのは、この仕切りがどの位置に入るか、それと一致するって言えますね。7個書いて、そう、実際問題解くときもね、この7つの丸から始めるといいよ。この7つの、丸でどこの2つに仕切りが入るかで、仕切りが入っていい場所はここ3個、1,2,3,4,5,6 6箇所あって、そのうちのどっか2つに仕切りが入る。6箇所のうちのどの2箇所に入ればいいかなんで、ここで使うのはコンビネーションだね。 6C2 実はこれのことなんだけどね。まあでも最初からこう考えて 6C2 で始めましょう。あとは 6C2 を計算して 2×1 分の 6×515と出るんで、2番の答えは15通りです。で次に1番に行きます。今度は買わない果物があってもいい場合。例えばリンゴが4個、梨3個、夏みかんが0個とか、そういうのもありって、そういう状況で。でそれを同じように仕切りで表してみると、4,5,6,7 7個買うんで、7個買って、こういうふうに仕切りで表せられるね。これでリンゴが4個、梨が3個、夏みかんが0個って。で他には例としてなんですけど、ここら辺にこう2つ入ったとして、これでリンゴが2個、梨が0個で、夏みかんが5個っていうのは表せます。
で、先ほどの問題とは違って、この1箇所に2つ仕切りが入ることもあるし、この1箇所に2つ仕切りが入ることもあるし、ここに入ることもあるし、ここに入ることもあるんで。で、どう考えればいいかというと、このカウコスの7個とこの仕切りの2つを同等に考えればいいです。割る仕切り割る仕切り丸丸丸丸丸のように、これリンゴ1個、ナシ1個、ナシ2個、5個ですけど、ということはこう9個の並び替えだよね。1,2,3,4,5,6,7,8,9 なんで、いいかな。この9個中どの2個にこの仕切りが入るかなんで、ここで使うのはこれもコンビネーションで、9C、 まああとは簡単だね。これで36通り、1番の答えは36通りと分かります。確認の意味でもう少しだけ2番をこっちの考え方でやってみましょう。2番はどの果物も1つ含まれる場合なんで、これもリンゴとリンゴ1個と梨1個と夏みかん1個はもう買ってしまいましょう。で、残り4個だね。で、4個の選び方で仕切りはどこにも来ていいんで、1,2,3,4,5,6 6個の中から2つ選べばいいんで 6C2、 まあさっきと全く同じ形ですね。 6C2 なんで、これで15通りと出ます。以上です。分かりにくいととかあったら言ってください。